今回ご紹介するのは JR 東日本相模線の下溝駅です。下溝駅は神奈川県相模原市南区下溝にあり、1931年昭和6年4月29日に相模鉄道の駅として開業しました。当駅はお客様サポートコールシステムが導入されている無人駅です。もともとは古くからの木造駅舎が使用されていましたが、老朽化に伴って2015年冬から駅舎建て替え工事が行われ、2016年8月に新駅舎が完成しました。駅舎建て替えに伴い、新たにスロープが設置されました。自動改札機は設置されておらず、改札口での有人時間帯は駅員が周札を行っていました。2014年12月26日まで営業していた出札窓口では、長距離乗車券や指定券なども発売していたそうです。現在は自動券売機と簡易スイカ改札機が設置されています。当駅は単式ホーム一面一線を有する地上駅です。2014年度の1日平均乗車人員は1133人で、相模線の駅では入谷駅に次いで2番目に少ないです。まもなく上り電車
今回はご視聴ありがとうございました。またのお越しをお待ちしております。